はようございます。釣り子 TV です。これ買ってきました。メタクロースピンブレードアタッチメントっていうことで、この小さなね、ブレードが入っているチューニングパーツなんですけども、今勝から登場っていうことで、価格がですね、650円ほどなんですけども、3枚ね、こういう小さなパーツが入っているんですよね。これね、雑誌で見たときに、ああ、そうか、と思ってね、いつ出んのかな、いつ出んのかなってね、やっと出たっていう感じだと思うんですけども、待ちきれなくてね、以前はね、こんな風に、こう、自分で似たようなもの作って、これね、全然、ブレードの素材とか違うと思うんですけども、ワームにネジネジしてチューニングするパーツっていうことにね、こんな感じで作ってワームにつけているんですけども、実際ノーシンカーのワームとかでこうタカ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 ってこう IG 引きしてくるようなワームにね装着したら、やっぱ魚の寄りがすごい良かったね。たまに実はね使っているんですけども、それの本家本元ね、今勝からついにこのね専用のブレードね、このものが発売されたっていうことで、やっぱりね、ちょっと本場もの使ってみたいなっていうことで買ってきていました。で、これだけだとね、ちょっとね、まあ、ただの交換パーツっていうことなんですけど、肝は、これ、カルティバのですね、ツイストロックのバネーっていうね、このパーツ、これを組み合わせることによって、どんなワームにも装着できる簡単、ブレードアピールチューンができちゃうっていうことで、これがね、なかなか特許のね、技術っていうことみたいで、まあ、これには最初からついていないんですけども、で、これがね、270円ぐらいで売っていて、で、これが買ってっていうことで、この2つを買ってですね、じゃあ何をするのかっていうことで、早速ね、ちょっと開けていきたいと思います。3枚入りですね。これなくしちゃいそうだから、なんかどっかね、でもちゃんとこれ、あ、そっかそっかそっか。こういう感じで、ちょっとしたジップロックみたいになっているので、この中に入れとけばそんななくならないかなっていうことで、はーい。こういう入れ物ですよ。で、中に3枚入っているんですけども、じゃあ1枚出してみます。はーい。このね、小さなブレード。軽やかに回るよっていうことで、スプリットリングとサルカンがついておりますが、ね、ここがね、別にボールベアリングとかではなくて、普通のサルカンっていった感じなんですけど、まあ、これ多分ね、必要十分な、回りを確保できるよってことだと思うんですけど、ここにね、今勝のマークが入っていて、でね、これと、これツイストロックのバネ SS サイズと、これ、ね、多分一番小さいやつですね、一番小さなサイズのバネ、これを買ってきてみまして、開けてみるとこうね、はい、この小さなパーツ、このね小さなネジ見えるかな、こんな感じのパーツが入ってます。この小さなバネにこのね、サルカンをですね、くぐらしていって、くぐらしていって、くるりんぱ、これで完成。これでね、こんな感じのどんなワームにもねじ込めるアタッチメントがつきましたよってところで、はい、これね、例えばこれ今エビのお尻の方がですね、何匹かつってちぎれちゃったもの、これにこのアタッチメントがついていることによって、こうガイドのね、センターの真ん中の棒があるで、これネジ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 していくと、はい、こんな感じで謎の新しいね、ルアーに生まれ変わるみたいなね。どう、まあこれどうですかね、これサイトでも聞くし、これキラキラしたらいいんじゃないかな。ね、で、巻いたら
回ってくるし、ちょっとチャンチャンチャンってやったらこのねブレードがキラキラーなんてね、アピールしてくれるよ。こういう感じでね、いろんなワームにねつけられるようになるよね。で、軽やかなアピールが追加できるよ。ディープの釣りなんかにね、これディープに送り込んだりすると効くなんていうんで、例えばどうですかね、イメージとしては、例えば冬のディープのねダウンショットにこのセットでやって、マス張りちょんがけでキラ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 ーなんてね沈め込んでいったらどうでしょうかとかね。まあそれとか、これね今カツのワームでしたけども、まあちょっと想像の範囲でいくと、例えばこれね、まあよくちぎれがちな、まあね、こういうね、テール部分ね、何匹か釣って切れちゃったよ、ね、ないよっていうね、これに、例えばね、こうねじ込んでいくことによって、まあね、テールのアピールが売りだったりしますけど、そういうテールがどうしてもちぎれちゃったよ、なんていう時に、これアンブランスですかね。でもまあこんな感じですよね。これでどうだろう、うん、バタンバタンってアクションもするし、回収の時はチリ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 ーなんて回ってくれたりしないかなとかね、うん、こんな感じでいろいろなワームにつけられるようになるよっていうね、はい、こういうパーツなんです。まあね、ちょっとね、いろんなね、あれ再利用しようかななんていうワームに試してみようと思うんで、まずね、これが3枚入っていて、ツイストロックのバネはですね、これサイズは何個入ってるのかな、1,2,3,4,5,6,7,7個ぐらいってね、まあこのツイストロックのバネ買えば、まあ2袋分ぐらいはねできちゃうのでっていうことで、これでまあどうですかね、とりあえず替えの部品っていうよりは全部ワームにねつけてね使おうかななんて思うんで、ちょっと準備だけして釣り針持っていこうかなと思いますよ。つけるのはほんと簡単、このね横のバネに小さいからまなくさないように慎重にくるりんぱっと入れると、はい完成ね。はいはい、またもう一個いきますよ。小さめのバネにくるりんぱね、こんな感じでスタンバイして、でボックスに入れてこうかなってね、こういうことなんですよね。まあ合い字引き、例えばレッグワームの切れちゃった、お尻が食いちぎられて切れちゃったやつ、それの後ろにつけてみたりとか、ちょっとね味変で、あんまりねディープのダウンショットとかでこう動いてるのに、こんなキラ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 動くね部品あんまりね見慣れてないと思うんで、効くんじゃないかななっていうふうに思いますので、でできたのをこうしまってね、まあ釣り場に持って行ってみたいと思います。はい、というわけでですね、ちょっとぐちゃぐちゃにこう破れちゃったんですけども、本日はねこんな感じね、今かつから雑誌とかでね、ほんとねずっと開発中でいつ出んのかなと思ってたんですけど、気がついたらね釣り具屋さんに並んでいたんですけども、はい、というわけで本日の釣り子 TV はこちら、小さくてね映りづらいんですけども、今かつから登場した、これね名前がねメタルクロースピンブレードアタッチメント、これに、カルティバのツイストロックのバネを合体したチューニングパーツ、これを買ってきてみたいって、こういった動画でした。はい、釣り子 TV でした。うわ、泣くそう。